はい、じゃあよろしくお願いします。今回は数三の積分特訓やっていきましょう。まずスタートですね。で、今日から3日連続で丸1、丸2、丸3と投稿します。で、それが終わったら、定積分の方に入る流れになりますので、ぜひね、使ってみてください。で、今回ね、この6問です。なので、まず1回動画止めていただいて、ぜひチャレンジしてみてください。で、やってもらった後にね、不安な問題があれば、今から自分が全部解いていきますので、聞いてもらえたらと思います。いいかな？では、早速ね、まず1番の方からやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。今ね、ペンがね、ちょっと手元から飛ん、まあ、画面外なんだけど、ペンが飛んでさ、やべえと思ってキャッチしたっていう、ちょっとテンパったっていうのがあったんですけど、まあ、行きましょう。はい。見えてなくてよかった。で、まず1番ですね。この1プラスコサイン 2X。まあ、こいつがね、出てきたら、あれだなというふうに思ってほしいです。この一塊が特徴があるからね。で、何かっていうと、まあ、ちょっと前にやりましたね。コサイン事乗 X。これの変形が、2分の1と、自分こういう書き方するんでね。1プラスコサイン 2X と。まあ、ここで使ってますね。じゃ、これをうまく使っていきましょう。ということで、まあ、これをね、両辺2かければ、1プラスコサイン 2X が2コサイン事乗 X になると。つまり、この分母のところがそのまんま2コサイン事乗 X。で、2はさ、ちょっと前に出しちゃいましょう。2分の1で。で、インテグラルの中身がコサイン事乗 X 分の1というすんごいシンプルな形に変形できる。これ使うとね。で、コサイン事乗分の1の積分。もうちょっとね、あんま出てこないこともあって、あれなんだっけって方もいるかもしれないんですけど、コサイン事乗分の1、これ積分するとタンジェントだからね。シンプルに。これタンジェントに変わるので、つまり、2分の1、タンジェント X で積分定数の C つけて、これで終了です。いいかな？まあ、こんな感じでやっていきましょう。見て。で、2番ですね。2番ちょっと厄介。で、これ、分数になっていて、分子、上の方は次数が上なんですよね。ってことは、割り算使って、変形していきましょうと。で、ちょっとここにやっておこうか。2x3 乗プラス 4x2 乗プラス6。で、これを、分子の x2 乗プラス 2x マイナス3で、割っていきます。で、まず合わせたいので、左側合わせるためには 2x がくっつきますね。2x をかけることによって、ここに 2x3 乗を生み出せる。で、次に間違えましたね。これ、1個隙間開けます。こうだね。x ないからね。で、次 2x にかけると、ここも揃うんだよね。4x2 乗で揃います。で、最後がマイナス 6x でこうなる。で、引き算すると、こことここは消えます。で、ここが引き算するから、正に変わって 6x。こいつは下ろすだけだから、プラス6と。こうなる。で、これで終了ね。割り算は。で、これが分かったので、つまり、分子のこいつは、ここかけたもの。一応書き直そうか。2x と、割ったこいつか。これに、で、余りがプラス 6x プラス6と、こうなってます。これはこれね、分子、上を変形したのがこうなったの。今割り算やったからね。で、これ全体に、今、まあこうなってるわけだよね。今下に分子が、まあ分母が元々いるからこうなってると。で、まずは、こっちからだね。ここを書いちゃいましょう、ここ。分数ってのはこれと左側と右側に分けることができるので、右側から書くと、インテグラル、x2 乗プラス 2x、マイナス3、カッコつけとこうか。分の、6x プラス6と。で、これが右が書き終わりました。左側はこうなるんですけど、ここはな、見事に消えるので、2x が残ると。つまり、プラス 2x と。で、dx だね。こうなります。まあ、こうなってたものがこう変形できましたよと。で、それぞれ、左側と右側ね、積分していくんですが、右側はいいよね。2x の積分はまあすぐできるだろうと。問題はこいつです。で、自分の考えですけど、こう分数が出てきて、上の方がね、さっきみたいに上の方が次数が上。これ下二次式で、上三次式だから。だったら、こういう割り算を使って変形しに行きます。で、今、変形後は上が一次式、下が二次式なので、分母の方が次数が上になったんだよね。で、こうなった場合は、まあ、部分分数にしたりとかすることが多いんだけど、その前に、下の分母、下を微分したものが上に乗ってないかなって考えるわけよ。それが一番楽だから。
で、この変形パターンはその乗ってる場合が多いんだよね。でも今下ね、これ微分すると 2x プラス2になるの。下を微分するとね、うわ上なってねえよって思うんだけど、ちょっと惜しいんだよね、 6x プラス6って。で、これ変形すればいけんじゃねって考えてほしい。どういうことかっていうと、 6x プラス6っていうのはこれにこうすれば 6x プラス6だよね。3を分配で戻せば。つまり、3っていうのは余計にちょっとくくり出す必要は出てくるんだけど、こういう風に変形してしまえば、分母、下を微分したものが上に乗ってる状態になるんだよね。で、こうなってしまえば、下入るか？はい、オッケーオッケー。これは、分母を微分したものが上に乗ってれば、ログの中に絶対値で分母を入れるだけっていう積分、すごい簡単なやつだね。これを使うことができる。だからそれ使っちゃおうと。で、今それできるでしょ？ただ、3が余計に前に出ているので、3、ログ、絶対値、分母、x2 乗プラス 2x マイナス3。これ中を、平方完成しても絶対正って言えないよね。あ、なんでね。じゃあ絶対そのままだ。で、こうなって、これで終了。ここの部分の積分はね。で、あと、プラス 2x は積分すると、x2 乗になるので、もろもろ消さなきゃだね。で、あとは積分定数の C が必要なので、これに C をつけると、これで終了となります。まあ、部分分数使うことも非常に多いんだけどね。すぐに部分分数行こうっていう前に、この、シンプルな技が使える時があるので、こっちチェックしてみてください。よいしょ。で、3番行きましょう。で、ルートがいるんでね、これはまあ、ルートを T って置いた方がいいかなと。丸ごとね。3x マイナス1を t と置きましょう。両辺2乗すると 3x マイナス1イコール t の2乗です。で、この後に、置換をするので、両辺微分、t で微分すると3、dx dt の 2t だから、dx イコール3分の 2t とこうなります。では、置換やっていきましょう。まず下は t ですね。インテグラル普通に t で、qx なんですけど、これ、この2行目のところ、マイナス1右辺に持っていくと、ちょっと書いちゃおうか。これ、こうなるんだよね。入ってる。なので、これ両辺3かければ、qx イコール、3カッコ t2 乗プラス1とこうできるね。で、変形して、で、dx のところこれぶち込んで、3分の 2t dt と。3消えます。t も消えます。ということで、インテグラル 2t2 乗プラス2 dt と非常にシンプルになりました。こうなれば積分簡単だね。で、3分の 2t の3乗プラス 2t プラス c と。まあ、t がルートだからね。これは t のまんまちょっと戻そうか。ちょっと左右って申し訳ないけど、これ3分の 2t で繰り出したら多分綺麗になりそうだね。出すと t の2乗。で、こっから3分の 2t 出すと、3が残るのか。プラス3だね。まあ、分配した時に、これもう一回戻した時に 2t になるからさ。そうやって考えるとやりやすいかも。で、まあ、プラス1をつけておきましょう。で、戻します。t の2乗は、ちょっと、もう一回戻しますね。こうだったので、この中身は 3x プラス2になるのか。これとくっつけるとね。3x プラス2になるから、3分の2、3x プラス2。今ここね。3分の2書いて、ここの括弧の中身を書きました。で、t はルートなんで、まあルート後ろにつけたいからね。こうやって 3x マイナス1。そしてプラス c なんですけど、入って、惜しい。下げます。これでいいかな？ごめんね。ちょっとごめんね。日が暗くなっちゃって、画面が暗くなってきちゃった。申し訳ない。よし、行きましょう。で、4番ですね。
で、4番、分数になっております。ルートもいるんで、ルートの中身、ルート丸ごとね、切って置いていこうかなと考えたいとこなんですが、まあ、ひとまず、さっきちょっとチェックしなかったんだけど、ひとまず、まあ、分母のね、やつを微分したものが分子にないかなって、さっきのここです。これを考えたいと。そうするとね、ルートくっついちゃってるんだけど、分母の中身、ルートの中身、微分するとさ、2x プラス3でしょ？来てるじゃないかと。でも、ルート邪魔じゃん。どうするって感じなんですが、これ実はもうみんなやってる公式が使えると。で、何かっていうと、かけるかな。インテグラル、ごめんよ。その式の微分したものと、元々の式の n 乗ってなってる時に公式を実は習ってます。やったんだよね。で、これ公式どうなるかっていうと、n プラス1分の1が出てきて、その fx の肩の数字も n プラス1に変わりますよ。まあ、プラス c もくっつくよね、みたいな。これをやったわけですよ。で、これがもろに使えるのね。今。これが使える。どういうことかっていうと、これちょっと書き直すと、ここは入らねえな。俺がそこに書いちゃったからね。ちょっとこっちいきますね。2x プラス3っていうのは、x2 乗プラス 3x マイナス4。この中身を微分したものですよね。つまり、まあ、無理やり書くのね。これを微分したものが、まあ、かかってると。で、こいつなんですけど、こいつは、x2 乗プラス 3x マイナス4のルートだから2分の1乗ですよね。分数の分母に来てるからマイナス2分の1乗なわけ。マイナス2分の1乗。つまりこの形になってるんですよね。x2 乗プラス 3x マイナス4っていうのが主役で考えて微分したものかかってるし、ほにゃらら状にもなってるよね。じゃあ使えるじゃんっていう感じ。流れとしてはね。で、これ答え書いていくと、この肩の数字、マイナス2分の1に1を足したもの、つまり2分の1ね。それの逆数が入ってくるから、まず2が出てくる。2。で、この中身は変わりません。主役のこの子はそのまま書きますと。で、肩の数字も1足すから2分の1乗になる。つまり、2分の1乗だから、これはルートになりますと。こう。で、あとはプラス C くっつけて、これで終了です。いいかな。で、5番ですね。よいしょ。で、5番はまあよく見てくれ、よく出てくる形で、まあ x2 乗と logx がかかってると。で、これはもう部分積分やっていきたいなという話なんですけど、よく x2 乗があるとき、こいつの係数、次数を下げていきたいから、こっち残したくなるんだけど、でも今、logx が入ってるので、こっちを後で積分します。つまり、こっちを x2 乗の方を微分した形として解いていく。いいね、微分した形として。で、ここ、ちょっと変形、こっちでいくか。こっちでいいか。x2 乗っていうのは、3分の1、x3 乗を微分したものです。だから、こう書くことができる。で、こういう風に持ってったら、部分積分は、まずそのまま出します。3分の1、x3 乗、ログ x。出して、引くことのインテグラル。こいつはそのままなんだけど、こっち、ログ x を微分したものをかけると。ログ x 微分すると、x 分の1。つまり、これに x 分の1をかけるから、ちょっと3分の1は前に出しちゃいましょう。3分の1出して、中身はただの x2 乗に変わりましたと。これすぐできるもんね。x2 乗は3分の1、x3 乗ってわかるから、じゃあ答え。3分の1、x3 乗、ログ x。で、ここの部分がマイナス9分の1になるね。3分の1と3分の1だから。で、x3 乗、積分定数 c で、これで終了となります。よし、急ごう。ラスト。で、サイン2乗2分の x ですね。で、これもまあ、これに近い公式ですが、これはサインバージョンちょっと書いておきましょう。サイン2乗 x は、2倍角使うとね、1マイナスコサイン 2x なの。はい。もう、ここはさすがに下げたくない。待ってな。ごめんよ。
センスがねえな。下に行こうか。サイン事乗 x は2分の1カッコ1マイナスコサイン 2x です。これ2倍角ね。で、これはそのまま使えないんですけど、この x の部分が2分の x、つまり半角、半分になってくれれば使えるじゃないですか。ってことは、ここを2分の x にする代わりに全部半分にすればいいから、ここを 2x から x に変えればこれを使うことができますよね、と。で、それももろにこのまんま置き換えればいいから、だからまあ2分の1は前に出しちゃいましょう。2分の1インテグラルカッコ1マイナスコサイン x の dx。で、それぞれ積分するだけなので、まあ2分の1積分すると2分の 1x。コサインは積分するとサインなので、マイナス2分の1サイン x 積分定数つけてこれで終了となります。いいかな？まあ、こんな感じで、あと動画2本。で、だんだん問題数減っていきます。版書量が多い。もうちょっと難しめの問題をね、出していくので、だんだん減っていくんですが、まあ、明日と明後日、丸2丸3とまたね、投稿していきますので、もしよかったら、そっちの方もね、ぜひ使ってみてください。では、今回の授業はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。